私の名前は四国メタン。見た目は子供、頭脳は大人の探偵よ。真実はいつも一つ。今日も事件が私を呼んでいるわ。わはわは。悲鳴が聞こえる。早速事件だわ。わはわは。ずんだもんさん、一体どうしたの？僕の下駄箱の上履きの中に画鋲が入っていたのだ。気づかずに履いて足を怪我してしまったのだ。痛いのだ、血が出たのだ。そこがフラットの最近では珍しいタイプの画鋲。どうしてこんなものが上履きの中に？ひどい。きっと陰湿ないじめだよ。いじめなのだ。いじめ？みんな仲良しのこの学校でそんなことって？いじめは最低です。先生は絶対に許しませんよ。まだわからないことが多いけど、確かに最新鋭の侵入検知システムが整備されたこの学校に部外者が入り込むことはほぼ不可能。つまり画鋲を仕掛けた犯人は内部の人間の可能性が高いわ。内部の人間なのだ。生徒の誰かか、もしくは教員か。あれ、何かしら？下駄箱の中に何か落ちているわ。これはヘアピン？こっちはどこにでも売っていそうな普通のものだけど。くんくん、なんだろう？ちょっとだけ焦げたような匂いがするわね。あ、それってつむぎちゃんのヘアピンじゃないの？よく見せて。確かにアーシが使ってるヘアピンと同じものだ。どうしてこんなところに？もしかしていじめの犯人は？違うよ。アーシはやってないよ。じゃあなんでここにヘアピンが落ちていたんですか？知らないよ。とぼけるつもりですか？春日部さん、あなたは自分が不利な状況になるとすぐに嘘をつくんだから。待って、ソラ先生、ちょっと不自然すぎるわ。ヘアピンなんて簡単に外れるものでもないし、下駄箱の中に頭を突っ込むことも考えにくい。ほらほら、そうでしょ。誰かがアーシをはめようとしているんだよ。犯人はアーシじゃないんだよ。本当かしら？そういう展開になるようにわざと不自然な証拠を残したのかもしれませんよ。そういえばつむぎちゃんは2年前にも。そんな、ずんこちゃんのことは今関係ないじゃん。いずれにしてももっと調査をする必要があるわね。ずんだもんさんは昨日も学校に来て上履きを履いていたから。犯行時刻は昨日、ずんだもんさんが下校してから校舎が施錠されるまで、そして今朝解錠されてからずんだもんさんが登校するまでにかけて。目撃情報の聞き込みから始めるわ。メタンちゃん。ずんだもんさん、安心して。犯人は必ず私が突き止めてみせるわ。じっちゃんの名にかけて。メタンちゃん、犯人探しはやめてほしいのだ。え？なんですって？どうしてなの？これは事件なのよ、ミステリーなのよ。そして私は名探偵なのよ。僕たちは6年生。もうすぐこの学校を卒業するのだ。僕はこの学校が大好きなのだ。大好きな学校の素敵な思い出を汚したくないのだ。お友達のみんなを疑いたくないのだ。でも真実を明らかにしないと。メタンちゃん、メタンちゃんの言うことはわかるのだ。いじめは悪いことだし、真実を明らかにすることは正しいことなのだ。でもその正義が時には人を不幸にすることもあるのだ。もう一度言うのだ、僕は犯人探しを望まない。同じ悲しみを繰り返したくないのだ。他のみんなにもお願いなのだ。この事件は今ここにいる僕たちだけの秘密にしてほしいのだ。少なくとも卒業式が終わるまでは。うん、分かったよ、ずんだもんちゃん。私この事件のことを
誰にも話さない。そうね、私も了解よ。みんなで笑って卒業しようね。ありがとう、なのだ。メタンちゃんもいいのだ。うぐ、うぐぐぐ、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 ぐぐ。わかったわ。ありがとう、メタンちゃん。素敵な友達を持って僕は幸せなのだ。うぐ、うぐぐぐ。この時、私は気づいていなかった。これが事件の終わりではなく、第2章の始まりであったことに。